杉尾秀哉参議院議員です。お願いいたします。はい、これですか。はい、はい、皆さんこんばんは。こんばんは。民進党の参議院議員杉尾秀哉でございます。安倍さんから睨まれている TBS の出身でございます。おととし7月10日の参議院議員選挙、もう1年半経ちましたけれども、私長野県選挙区、それまで改選2議席だったのが1議席に減った、その長野で自民党との一騎打ち、市民と野党の共闘、市民と野党の協力で勝利を収めさせていただくことができました。改めて感謝申し上げます。私の経験から言っても、本来であれば去年の10月22日の衆議院選挙はきっちり市民と野党の協力ができていたらこんなことにはならなかった。大変申し訳ない。私が所属する民進党、分裂してしまいました。ただ心ならずも希望の党で戦った同志もいます。ただ政界は一寸先は闇と申し上げますけれども、今私たちの足元はまだまだ暗い闇に包まれています。今週の水曜日、希望の党と民進党との統一会派結成の提案が民進党の執行部からありました。大きなニュースになりました。皆さんもよく覚えていらっしゃると思います。私、そして志を同じくする民進党の同志は、この会派結成に断固反対の論陣を張りました。衆議院議員の無所属で戦った議員さんたちも一緒になって、この統一会派に完全と反対しました。私は立憲民主党入りの意思を表明して、離党届を持って両院議員総会に臨みました。本当に執行部が統一会派を強行すれば、私は離党して立憲民主党入りさせていただきたい、そういう意思を表明していました。もし仮にここでこの統一会派ができていたら、立憲民主党は野党第1党が野党第2党になってしまう。これはまさに安倍自民、これからの改憲を目指している安倍自民にとって思うツボじゃありませんか。これだけは絶対に許しちゃいけない。安倍改憲に手を貸すなんてことがあったら、歴史に禍根を残します。私が参議院議員になったその意味がない。幸いなことに執行部の方針は撤回されました。今私たちは立憲民主党を中心とした安倍改憲に、そしてあの安保法制に断固反対する勢力をもう一度再結集して、来週月曜日からの通常国会論戦に望む決意でございます。森友問題、賭け問題、終わってないどころか、もう完全にこれはアウトです。会計検査院の報告、皆さん覚えてらっしゃると思う。これまでの政府の説明、あの官僚の説明、そして安倍総理の答弁、全く嘘だったことが、我々が言ってきたことが証明されたんだ。それにもかかわらず、まだ居座ろうとしているこの安倍政権、絶対権力は絶対的に腐敗するこの行政の私物化を、来週からの国会でももう一度徹底的に追及してまいります。そして北朝鮮情勢、憲法改正問題、2018年はおそらく歴史に残る年です。北朝鮮問題、あのトランプ大統領は国連総会の場で、北朝鮮を完全破壊するしかない、こう言い放った。それに安倍政権、安倍総理は釘を刺すどころか後押しをするような、そういう発言を繰り返している。
対話には意味がないとまで言い放った。あの安保法制ができて強行採決されて、あれを平和安全法制だと言い募った自民党、これで日本は平和になった安全になったと言った。ところがこの2年間ますます北朝鮮情勢エスカレートしている。まさに力と力の対決が抜き差しならない。アメリカトランプ大統領の軍事行動が何かの拍子に行われるかもわからない、そういう極めて危険な状況にある。この平昌オリンピックの後で何が起きるかわからない。もし仮にそういうことになったら、我々この日本の国が北朝鮮の攻撃のターゲットになるんです。平和73年間続いてきたこの日本の平和が根底から覆される恐れがある。そしてあの憲法改正問題、もう今共産党の山下さんが申し上げた通り、もう細かく言う必要ないでしょう。憲法9条にただ自衛隊を書き加えるだけだなんて、そんなことありえない。2項を残しても2項が骨抜きになっていずれ削除されたら、もう憲法9条は憲法9条じゃなくなるんです。その安倍会見を私たちは絶対に許さないために、あの選挙で、私の選挙で皆さんが示していただいた市民と野党の協力で、この安倍自民の暴走を阻止する、その本当の本当の戦いが来週の月曜日から始まります。私たち野党の力だけではこの暴走を止めることはできません。皆さん市民の力、そして今日お越しの一人一人の力が必要なんです。どうか皆さん我々に力を与えてください。そして共に戦ってください。よろしくお願いします。私からの連帯のご挨拶させていただきます。本日はありがとうございました。